古びら町中心部周辺の空中写真。画像中央やや下部、古びら川川口佐川に一体が役場のある浜町地区、画像情報の東へ突き出した岬の南岸沿いの住宅密集地が新地、港町地区。1976年撮影の4枚を合成作成。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、 作成。古平町は、北海道西部、シャコタン半島の北東側に位置する町。シリベシ総合振興局に属し、一町で、古平郡をなす。町名は、アイヌ語のフレピラフレピラ、赤い、崖、フルピラハーピラ、丘、崖など、由来については、町内の地形に基づいた小説がある。シャコタン半島を形成する、山列に源を発する古平側が、 町の中央は北流し、その流域が町域の大部分を占めている。古平川川口の左岸に中心市街の浜城があり、そこから北に続く港町、本町にかけての海岸線は昭湾を形成しており、天然の良好。その他の海岸線は断崖が続き、祈願も多く継承地となっている。江戸時代初期より古平場所が設置され、二神領で栄えた地である。 明治に入って開拓市出張所が置かれるなど、東車庫丹地域の中心地として発展を続けたが、西の漁獲が激減した昭和30年頃を境に、町人口は減少へと転じている。漁業、水産加工、農業が盛ん。いちご栽培にも力を入れる。現在、町内を走る鉄道路線はない。鉄道を利用する際の最寄り駅は、函館本線よ市駅。 1996年2月10日与市町との境にある豊浜トンネルで岩盤崩落事故が発生し、バスなどがトンネル内で直撃を受け20人の死者を出した。古びら町川の入り口付近にはこの事故の慰霊碑、瀬田カムイ防災記念広場がある。川瀬智恵水、尻部市瀬田カムイ岩。ありがとうございます。